ょうか。これより花火の打ち上げの方に移りたいと思います。本日の花火企画構成は花火鑑賞士大木圭介、花火の打ち上げいびきや大曲演歌花火ジャパンにより行われます。オープニングは生歌と花火のコラボレーションです。歌ってくださいますのはモデル、歌手、性看護師、カフェの店長とマルチに活躍をされております盛岡市在住の小槌久美子さんです。美しい歌声とともに上がるひらめきの花火をお楽しみください。曲はジュジュ優しさであふれるようにです。ぜひオープニング会場の皆さんと一緒にカウントダウンで進めていきたいと思いますが、どうでしょうか。それではカウント5からスタートしていきたいと思いますので、皆さんご一緒にカウントの方をお願いします。いきますよ。5、4、3